Quit it! 猫に指をさすとすぐに戦闘モードに入る猫。飼い主の指差しに対して You got some right here. 丁寧にお断りする子もいます。でもほとんどの猫は指を攻撃したり怒ったりします。猫がこんな反応を見せる理由は、これを威嚇と受け取ってしまうことが多いからだそうです。あるいは怖いものとして感じてしまう場合もあります。反応は可愛いですが、あまり頻繁にやるのは良くないですね。